ヤクルト30日間で27試合へ。秘宝東京ヤクルトスワローズ4月でご中止、9月に地獄の30日間で27試合へ。草もう地獄だろ。これ梅雨始まったらどうなるんだよ。いよいよダブルヘッダーか。まだ台風や梅雨シーズンを残しているという事実。週休1日以下確定。高津がすごい顔してそう。おう、もうやっぱり月曜日使って早めに試合消化すべきやと思うがな。弊社の繁忙期みたいやな。前ずっと言うてるんやけどな。AS までにやれる分やればええってなんでやらへんのや。ダブルヘッダーやらんと無理やろこれ。ヤクルトダブルヘッダーありそう。ヤクルトさんには塩見を完全体調で出場できる権利をあげたい。ヤクルトは今年は保守は足りてるんか。ご視聴ありがとうございました。